週の真ん中水曜日夜7時になりました。ユーストリーム八六木 TV をご覧の皆さん、こんばんは。こんばんは。一ついい、ユーストリームだよ。ユーストリームした今。ユーストリーム、ユーストリーム、嘘、ごめん。ユーストリームのつもり滑舌。ユーストリーム八六木 TV をご覧の皆さん、こんばんは。こんばんは。私たち夢に向かってインド八六木エンドです。今夜も8時まで八六木にお付き合いください。さい。それではじゃあ今日はしょうちゃんタイトルコールお願いします。いきますよ。はちみつロケットの8時まで8ロケゴー。さあ始まりました。改めまして、はい、こんばんは。こんばんは。今日の MC っていうか、もう毎回 MC やってますもんね。そうだね。はい。はい、今日の MC、今日の MC じゃない。毎回言うからね。毎回。はい、8ロケの仕切りはお任せください。今日はみんな私服です。森アーバと、はい、今週の MC 代理を務めさせていただきます、さっきお花見してきました花山志保です。おかしいの、うん、なんでいいんだろう。おかしいの。かのちゃんの代理でございまする。ございます。いはい、というわけで今週も元気なガヤの皆さんです。イエーイ。なんか5人ぐらいの方がいいんじゃない。なんか予想がいない予想がいない予想がいない感じね。おい、おお、こんなんだぞね。可愛いわ、私センターだわ。おいちゃん、みふちゃん。はい、じゃあ行きます。はい、今日おニューのお洋服着てきました。わー、ガヤ一番みふです。よろしくお願いします。よしよ、春だ、春春だ。はい、わ、私は12、あ、ガヤ2番か。そうだよ、ガヤ2番。名前は塚本空です。皆さんが待ち望んでいた私の私服であろう私服を着てきました。よろしくお願いします。あ、そうです。今日は何、はい、新しいよこれ。お兄さんじゃない。しかも外羽もしちゃったね。そう、外羽もしちゃったね。かわいいよ、かわいいよ。はい、ガヤ3番ハリマレーナです。今日も通常運転で頑張ります。よろしくお願いします。おお、ね、そうね、あ、今日もダサい、今日もダサい。あれ、あれ、これマネキンがあれ、あれ、あ、そうなの。あれ、キリストの問題ね。今回の今日のね、八ロケはスケジュールの都合により、かのんちゃんときみちゃんがお休みなんですけれども、はいはい、5人で、まあ、5人の方がもう収まりもいいですよね。そうね、なんかキツキツしなくていいよね。カメラしかもなんかね、うん、私隣かのんちゃんだと思って振ってみたらなんか全然なんかねえ、なんでそれ、なんで今忘れちゃうの。大理ちゃんの滑りから私ということで、まあ、5人なんですけれども、はい、楽しい配信にしていきましょう。しょしょイエイエイ。そしてね、今週末さ、あれですよ、先週末はたくさん演奏してきたじゃないですか、はいね、で今週もすごい楽しいイベントがあるんじゃないですか。あっ、でも先週の話ちょっとしていいですか、うん、あ、そうですね。遠征ということで、私たち三重と滋賀に行ったんですけど、はいはい、どうでした。美味しいもの食べたいわ。美味しいもの食べたい。大丈夫、遠征のために毎回美味しいもの話。そうそうね、三重のね、三重の方で、ご当地フェスみたいなのがありまして、はい、そちらに出させていただいたんですよ。はい、花形タイムズね、はい、うまくすってね、名前だったから。何食べた？いっぱい食べたよね。極上ローストビーフ握り。あー、美味しかった。あれ美味しいね。いちごパフェ。あー、美味しかった。並んだよね。もう私、誰よりも並んだよね、あれ。あ、そう、聞いてほしい、これ、アレミアカノンと君のマイカの走りしたよね、私。そう、だって、アレミアカノン、本日一食目みたいなドヤ顔でさ、インスタグラム上げてたけど、あれ、並んだの私。私たちが並んだ。めっちゃ並んでるね、30分以上並んだ。30分以上並んだ。あれ、一番並んでたんだけど、なんでドヤ顔で、とかやられる。あれ、ちょっと待って、ちょっと待って、カノンちゃんがいないからって、生き生きしてる。そうだよ、ちょっとさ、どうしたの。カノンちゃんいても生き生きしてるわ。そうだな。ちょっとかすまない。そうだな。ね、で、滋賀これではね、ロッカちゃんとかもやったりしたり、楽屋が一緒で2人、みんなで、ね、全員でサラダパン食べたり。サラダパン食べた。サラダパン食べましたね。サラダパンってさ、そのまままるまるたくあん入ってると思ってた。そうそう、思った。マヨネーズと豆。なんでサラダって。めっちゃ食感がいいよ。なんかね、調べたのサラダパン。あ、そうなの。なんか本当はキャベツだったんだって、キャベツレタスだったんだけど、なんかその、そのキャベツとレタスにするにあたって、うん、水分が出てきちゃって日が経つと 水っぽくなっちゃうからたくあんのことって。でもさ、すごい、でもサラダっぽくなかった。確かに、うん、マヨネーズね。で、帰ってきたらね、母があのサラダパン持って帰ってきてくれると思ってたんだって。私も楽しみにしてたらしいんだけど、うん、持ってなかったわけですよ、うん、そしたら母が次の日になんかスーパー行ってたくあん買ってきたの。自分で作った。自分でコペパン買ってきた。コペパンもあったから黒さんでタクワンがうちに今あるの。やだー。花山クッキング
で上げてさ、飯を食うとか、ちょっと母がね、ちょっと出てきちゃうから。まあね、そんなこんなで楽しい、あの、イベントだったんですよ。なんですけどね、今週も。そう、今週は皆さん、そうです。あるんですけど、楽しいよね。ほら、八六フレッシュとかいう私が入れなかったユニットがさ、今週のやつさ、あるんでしょ、あれば告知しちゃって。はい、八六一、フレッシュで、一番みずみずしくて全然濁ってる、濁ってるね。しかも噛んだから。しかも八六フレッシュのセンターこと針丸玲奈が今から告知したいと思います。イエーイ。センターだったっけ。センターじゃない、センターじゃないよ。センターです。センターいないから。針丸玲奈じゃないよ。針丸玲奈なんてないからね。あるよ。それでは告知します。だーっとかだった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 どこ行っちゃったかな。私が書いたの下だけ。こちら八六フレッシュ単独公演が3月31日と4月1日にあります。イエーイ。フレッシュ八六フレッシュなんでね、ここにいる花山先輩は、出ません。フレッシュじゃないということで先輩から外さない。ノットフレッシュなんで、出ません。ちゃんと2人組作るから。ネーミングどうしよう。ネーミングどうしよう。 BBA でしょ、それ。はい、場所は、南青山フューチャーセブンです。はい、それでですね、その名も八六フレッシュ粘土またぎの 2days。 おー、そうですよ、 2days。 そうですね、粘土またいでるんでね。しかも、八六メジャーデビュー後の単独公演がフレッシュっていうね、まさかのかのんちゃんとしおちゃん抜きなんですね。はい、でもまあこれはい、誰でも入りますからね。そう、誰でも入れるようになってるんですよ。そうなんですよ。一応誰でも入れるっていうか、八六フレッシュに誰でも入れるって感じ。違うよ、違うよ。大丈夫、大丈夫。別に何もなくても別に見に来れますし、もし優先権買って、優先権をゲットしてくれた方が優先権に前になれるので、すごい来やすいライブだよね。そうです、やっぱりね、フレッシュなんで。うん、ねえ、はい、私いいよ、続けて。はい、じゃあちょっと細かく説明していきたいと思います。はい、3月31日の方は最後の高2である高校2年生であるみふちゃんが中心となったプロデュース、みふちゃんプロデュース公演なんですね。はい、そして4月1日は我ら高校新高校2年生となる四天王が中心となって考えた構成となっておりますので。そうなんですね、高2です。高2になっちゃうんだ。高2なんです。ちょっと高2をね、ちょっとかけてみて、今回考えて。関係ない話するな。ということで皆さん、どちらももう、なんて言うんでしょう、内容がね、全然違う内容となっておりますので、ね、違いそう、本当に本当にね、最高だよ。もうそうなんです、とても最高で、本当にとても楽しめるイベントだと思うので、皆さん興味の湧いた方はぜひどちらも来てください。さーい、以上です。本当にね、楽しいよ今のところ。はい、今のところ私たちがそのね、考えたのね、やつね、すごいね、私のやりたいことをね、すごいできてるの。面白そう。幸せ。そうね。はい、ね、ちょっとなんか見どころを聞きたいな。お、あ、ゆうちゃんから、ゆうちゃんから、ハワイの方から。そう、ね、私いつもね、ライブの内容とかを自分たちで決めさせてもらうときって、かのんちゃんとあおば、モリリンが、あおばちゃん、あおばちゃんどうしたの、それはみゆちゃんが呼んでくれてたからときめいてただけで、別にみゆちゃんも嬉しい。あおばあば、じゃあみゆちゃん続けよ。はいはい、はい、そうの二人がね、中心になって決めてくれてて、はい、私って本当に思いついた時に、あ、そういえばこういうのはみたいな提案しかしないのですよ。だから、自分で丸々一個プロデュースって聞いて、本当に丸々ほぼみゆちゃん全部みゆちゃんの方なんだ。あんまり口出ししてないんです、本当に。口出ししてないんですよ。だけど、でもやりたいこと、ね、ほぼみふちゃん、うん、やらせてもらえる、気になる。そう、めっちゃ後押ししてもらって、みふちゃん推し必見だよ、これは。そうですよ、そうですよ。なんかあと、みふちゃんが、みふちゃんの、みふちゃん、ん？なんていうの、なんか、私たちの使い方。あ、そう、あそう、待って待って、言えないんだけど、言えない、新氷の使い方がめっちゃ面白い。そうそうそう、使われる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 、使われ
ぱり年上なんで、その日はみんなお姉ちゃんって呼びなさい。それはちょっとごめん、ちょっと分かんない、誰呼ばないと。なんでなんで、お姉ちゃんだよ。もあるんですけれども、はい、4月1日は、うん、その応援を、はい、四天王感を出し、さらにねちょっとフレッシュ感を3月31日よりもさらにもう全部全身で出せるんですよ。本当にね、みんなね、うん、あのね4月ね1日、うん、私本当に行きたい。もう私は行くけど、行くけど、行くけど、いるでしょ、行くけど、本当レアだよ、レアレアレア、ここでしか感だよね、本当に。ここでしか見れないものがある、たんもり、なんかね、3月10日にあのララポートとヤスの方の一部でフレッシュやったじゃないですか、はい、うん、はい、その時にあの外だったからできなかったことが一つあって、そう、それを今回やりたくて、やりたくて、何何、もうなんかもう1曲目からもう本当にヤバいですよ、何何、うん、ちょっと待って、何言えないんだけど、出てきた瞬間にワオだから、なんかもうワオです、まず出てきた瞬間にワオってなる、絶対なる、そうね、でしょ、そうね、そう、気になる、なる、気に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 なる、まあね、あの気になる方はぜひあの週末ね、はい、あのジロケフレッシュ見に来てくれたらいいと思います。でね、でね、でね、そしてそしてあれなんですよ、しおちゃんがね、うん、あの見れないじゃないですか。でもかあの HMV さんとのコラボの方のね、はい、そう、シークレットライブがあるんですよね、スペシャルライブ、締め切りがもう少しあのなんか伸びたですね、伸びた、4月7日、はい、決心有効となっております、だって、はい、でまだチャンスあるよ、はい、日程は、5月12日が、大阪の方で、はい、モリリンだって、モリリン誕生日なんですよ、お誕生日会をします、すごいね、圧かけられた、はい、この前一緒に帰ってたらね、ねえ、あ、私の誕生日の日あるじゃんって言われて、祝ってくれない、え、私も隣の時なんかさ、誕生日にライブあるけど祝ってくれるかな、こうやってさ、2人ずつ圧かけてるでしょ、絶対、はい、思ってる、あ、でもあの本当にあの衛星じゃないですか、だからもう、はい、しおちゃん、もうね、その日はもう、あのホテルのみんな、私しおちゃんの、ね、しおちゃんの部屋の前に立ってよと思います、もう私のなんかドア勝手に入って、私の誕生日プレゼントあるよねって言ってくるんだ、すごい怖くない、怖い怖い、なんかもうホラーだわ、ホラー、あれね、はい、5月12日は大阪の方で私のね、はい、お誕生日会がありまして、はい、次の日5月13日は名古屋の方で、はい、スタダカバー祭りみたいな、そうだよ、これもうマスカレーとかできちゃうんじゃない、あれ来るかも、ね、来ちゃうんじゃない、みんなの期待、大好きな、あれあれあれ、私の好きな曲もあるかな、私も好きな曲もある、はい、そんな感じで、はい、すごいなんか盛りだくさんで、盛りだくさんで、はい、5月の19日は東京で、はい、宇宙初新曲聴けちゃうかもよみたいな、ね、聴けちゃう、聴けちゃう、これ本当にお得だよ、お得じゃん、そうだよ、そうだよ、まず新曲だよ、新曲ですよ、素晴らしくない、新曲ある、まあ、あんま言えないんですけど、そう、あんま言えないけど、言えないけど新曲が聴けちゃう、聴けちゃうんです、聴けちゃうんです、まあね、だからそれも見逃せないんですよ、ハガキ送ってもらって、はい、ね、ぜひぜひ来てほしいですね、はい、してください。よろしくお願いします。お願いします。お願いします。さあ、ということで、はい、カリマさんのせいでグダグダな告知コーナーになったんですけれども、ね、はい、ね、ここで先週お送りした、ね、生電話の企画なんですけれども、うん、なんと、はい、しほちゃんのバナーが一つ余ってるということなんですよ。そう、余ってるんです。余ってるんです。余ってる。言い方がいいことないぞ。余ってる。今日のために残されておいたってことだよ。わかったもんね。ありがとう。優しいな。優しいな。余ったんです。おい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 。まあね、じゃあそんな企画が先週あったということで、はい、どうでした？なんかさ、電話するの初だったじゃん。うん、そうだね。声ってなんか新鮮だなって、ね、そう、ドキドキしたね、そう感じでしたね。そうそう。じゃあちょっと繋がったでしょうか。おお。じゃあみんなでいきますよ。せーの。もーしもーし。お？もしもーし。あ、おお。もしもし。お名前を教えてください。はしごです。はしご人です。あ、はしご人さん。はしご人さん、はい。何の話をされるんですか？あ、ごめんなさい。ちょっと音が途切れました。あ、お話、何の話ですか？あメンバーの。キャッチフレーズ。はい。おお、じゃあ、それでは、はしご人さん、メンバーのキャッチフレーズお願いします。複数なんですけれども、ぜひぜひ花山さんと、はい、キミノさんと、おお、ハリマさんと森さん、おお、すごいね、うん、結構、
脱落しほちゃんから私からはいはい、女子力の一等生おーいいねちょっとしほちゃんってお高すぎない？欲しいってことか足も欲しいってこと？え、違う、一等星ってさ、欲しいの、欲しい、星が欲しいってことだよね。そう。もともとそうじゃない？え？あの、糖が糖分の糖とかかってたり、うん、あ、糖分の糖あ、なるほど。あ、すごい。甘いもん取ってて、ってことね。理解。え、すごいかかってんだ。女子力の一等星。え、いいね。私、すごいキャッチレス変えたい気持ちでいっぱいなんだけど。じゃあ、キミちゃんは？あ、ごめんなさい。ちょっと音声が途切れといて。君のマイカさんは、あ、君のさんは、まあ、アイドルはちょっとあんまり変えたくなかったんですけど、フジロケのダンスクイーンって。でも分かりやすい。喜びそう。嬉しいと思う。結構ダンスに気合入れてるから。うん。そしてね、君のさんいないのに。いないんですけど。伝えてきましたね。はい。じゃあ、ハリマさんは？はい。ハリマさんです。はいはい、はい、ちょっとこれはあのツイッターで流れてたのを、うん、ちょっと若干拝借してるんですけど、うん、はい、笑顔の花丸才女っていう笑顔の花丸才女女っていう才女、はい、あーあー才ね、才あの才とかけてかかってるのかな、来てください の才とかかってるってこと、そうですね、それもかかってる、あーなるほどね、花丸って合ってるね、確かに花丸才ってこと、才女で、才女でいいね、花丸最長でさ、なるほどね。めっちゃ言うな。なんか面白いなって。じゃあモリリン、はい、モリアオバー。最後に。はい。これはリリシーマユでの MC 番長。リリマユ。あ、いいね。リリマユって可愛くない？リリマユ。リリマユ。流行る流行る。流行る流行る。ハッシュタグリリマユとかさ。前髪作ったからさ見えないよ。出してんじゃん。出してんじゃん。ちょっと。めっちゃ多分リリシーと思う。ね、リリシー。いや、でもいいキャッチフレーズじゃないですか。ね、どれが一番お気に入り？私、ね、しょうちゃんのめっちゃいいなって。すごいよね。なんかみんな私のキャッチフレーズ素敵なの考えてる。ね、嬉しい。じゃあ、いいねと思ったメンバーは、はい、いいねポーズ。いまいちいいと思ったメンバーは、いまいちポーズお願いします。はい、せーの、いいねおということで、はしごみとさんはプレゼントゲットです、ゲットですイェーイ、おめでとう、私です。私のバナーがゲットです、はい、おめでとうございます。ちなみにね、ちなみに推し名はどなたですか？止まった、はい、推し名は私はかのんちゃんです。あ、いらっしゃい、いらっしゃい、じゃあじゃあハリマが、あのかのんちゃんのモノマネをしてハリマでいいですか？あ、オッケーいいですか？それでもちょっといないんで、じゃあいないお願いします、はい、はしごびとさん一緒にいよ、全然ハリマや、あれハリマや、全然嬉しくないよ、そんなの、すいません、はしごみとさん、すいません、ほんとなんでなんで、なんで、待ってごめんなさい、待って、ほら喜んでるじゃん、喜んでる、喜んで、あの勝手に言えない、喜んでる、じゃあね、あの彼女に伝えてきますんで、はい、おめでとうございました、ありがとうございます、ありがとうございます、さあカノンちゃん推しということで、いないですけど、いない、びっくりだよ、いない、ね、ちょっとハリマじゃダメだってことですよね、ダメだ、ダメだっす、いやちょっとフフって笑ってたけど、はい、無事に全てのプレゼントの当選者が決まりました、はい、ご苦労さんと皆さん本当にありがとうございました、ありがとうございました、ありがとうございました、さてさて、はい、ね、一旦落ち着いたということで、はい、ですね、コーナーね、行っちゃいました、さあここからは、はい、塚本空の新コーナーです、おっ、そらちゃん行ってやってくださいはい、塚本空の塚本ドラマティックシアター、おー、なんか壮大なねタイトルですけど、そうね、はい、何これは、これはですね、私が与えられたお題に沿って、うん、3分間即興でお芝居をね、するという、うん、はい、コーナーとなっております、おー、はい、なんだこれ、めっちゃ事故りそう、ね、やばいな、大丈夫、大丈夫、大丈夫です、やっぱり私もやっぱ一応スターダストプロモーション、スターダストだったの、スターダストだわ、えぇ、なんかおかしいぞはい、ということで私もね、やっぱりスターダストプロモーション所属してるということで、所属してるというか女優の卵なんです、だから皆さん安心してください、あ、あれだよね、あの今度から劇団八ロケも始まるしね、じゃあさ、ミュージアンとさ、空で毎回勝手にすればいいじゃん、勝手にじゃん、そうだよ、あ、そう、そこなんです、お、なになに、やっぱり、
お芝居をするには、うんうん、やっぱり相方が必要だと思うんですね、うん、ということで、毎回、私の独断と偏見によって、相方を決めたいと思います。独断と偏見ね。じゃあ今日はどうすんの。今日は、しゅうちゃん。やーなー、しゅうちゃん。お姉さんだからできるよね。できるよ、ちょっとどんな喜ばないよ。罰ゲームエムラー、罰ゲまあ、はい、そんなことで私たちね、はい、あの演劇するんですけど、お題を、お題と、あの待って、私の役と、しょうちゃんの役と、シチュエーションを考えてほしいんです。はい、あ、なるほど。それも大事ですね。メンバーに。なるほど、なるほど。シチュエーション大事ですよ。じゃあ、それハリマで。あ、大丈夫でした。ね、なんかだって、本当は嫌だったんだけど、台本にそう書いてた。ね、そうやってさ、台本のせいにするのよくないからね。じゃあ、ハリマ。はい、待って。やばそう。じゃあ、わかった。具体的に。じゃあ、ヨボヨボのおばあちゃん。しほちゃんがヨボヨボのおばあちゃんね。しほちゃんが、100歳以上。オッケー。で、あなたが、孫。おぉ。で、このおばあちゃんが、もう、倒れ込んじゃうの。倒れ込んじゃうの。倒れ込んじゃうの。じゃあ、イコール画面から映れない。画面映れないかもしれない。フレームアウトです。フレームアウト。それを心配する塚本空。全然内容面白くないです。やばい、ダメしちゃってる。で、整理すると、しほちゃんが100歳ぐらいのヨボヨボのおばあちゃん。もうちょっと、で、そらちゃんがその孫。え？で、シチュエーションはもう倒れそうなしほちゃんおばあちゃんを、そらが。なんか深刻な感じなんだよね。重いやつね。心配する。はい。じゃあちょっと。介護してる感じ。まあね、でも、しほちゃんしっかりみたいな。あ、そういう感じ。しほちゃんしっかり。じゃあ、ちょっとここ、やっぱ寝転がれないので、ちょっと座ったままで、ここで。フレームアウトはダメですって、やっぱ。そう、なるほど。はい。じゃあね、そらちゃん、じゃあそれでは、倒れるとか、佐藤さんの即興芝居をお願いします。それでは、塚本ドラマティックシアターの開演です。ブーうー、そらちゃんやー、そらちゃん。おばあちゃん、おばあちゃん。そら、ダメだ。キンキンに冷えてやがる。おばあちゃん。私のここについてる白米食べていいよ。あーねー。そらちゃんもしかして今I'm a perfect human。 これで私はおばあちゃんからの全財産を捉え上げるわ。あばよ、おばあちゃん。まだありますよ、まだ時間ありますよ。待ってないの。ヨボヨボでおばあちゃんのおばあちゃん、お米のおばあちゃん、残り30秒だ、30秒。いいよ、おばあちゃん、落ち着けて、落ち着けて。お米がこぼれる。お米、お米、お米。はい、カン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 。もうやだ。ね、長い、長い、早く切って。ちょっとね、あの初回だったんで、塚本空がどれぐらい持つかっていうのを。まあ検証したんですけど、ね、1分しか持たないということが分かったので、次回からもう1分にしよう。1分でしよう。
これ使ったよ、もうでも、どいてくれない。 G エンドでよかったよな。そうやね、G エンド。あー、死んでた。あー、まとまったぞって思った。まとまったぞって思った。私が実は悪役っていう起承転外、起承転結、起承転結を決めれたから。違う、起承転外だわ。起承転外だよね。起承転外。ごめん、ばあちゃん、今日も見てた。ほら、起承転外だから。ほら、起承奇想天外。全然違った。奇想天結。奇想天外じゃん。奇想天外は、あれだね、話の流れですね、あれは。書くやつだ。じゃあ奇想天外に私が知ったのに、せっかく、なのになんかまだ1分とか言われたんで、ちょっと盛り上がりをついた。はい、じゃあ次週に期待です。それでは、以上、塚本ドラマティックシアターでした。はい。いやでもね、うん、もう真剣に冷えてやがるが、もうでも本当に本当に1分だったんだよ。そうだった。1分1分1分だね。1分って結構あれだ。なるほどね。ってことですね。カップラーメン、でも面白くなかったから長く感じた。オチがなかったじゃねえかってすごいクレーム。ああ、そうだよね。じゃあもう次週からこのね、コーナー消えてるかもね、もう。やだ、早い早い。1回1分かな。じゃあね、ちょっとその、もう、自己感を取り戻すようかに、私のコーナーを始めたいと思います。題して、森山の世界は優しさでできている。おぉ、何、モリリンの柄に合わないコーナーじゃないし。おぉ、どうしたコーナーかね。あの、まあ私、森山は、誤解されがちなんですけれども、本当はすごく優しいんですよ。うん、待って、もう一回言ってくれますか。まあ、誤解されがち、まあ、このフェイスと、まあ、この口調で、まあ、やっぱりちょっと誤解されやすいんですけれども、うん、本当はもう86メンバーの中で一番優しいんですよ。本当よく言うわ。もうどっちが言ってんだ。それはどっちが言ってんだ。どっちが言ってんだ。どうぞ。まあね、うん、まあちょっと例えば、うん、あの今日の私のコーナーのね、うん、あの、うん、説明するんですけれども、はい、今日のお題、まあ、ちょっと言っちゃうんですけれども、はい、中野なら〇〇〇〇ほととぎす、ね、こちら戦国時代の三武将の性格よく表したことで知られる、ね、はい、言葉なんですけれども、これを優しく言い換えることで世界にもっと優しさをね、やっぱもうどんどん私の優しさを広めていこうという。できるの？無理、無理、できるの？大丈夫？なんて書いてあるんだ。またそうやって台本が変だって。そう、まあでも、うん、やっぱ本当私優しいからね、そうだよ。あれちょっと誰もがなってるよ。まあでもさ、それは1月8日、1月8日インフルエンザで倒れてた君たち、誰が一人で頑張った？森おばさんです。でしょ、うん、だから優しいよね、私は。いや、はい、優しいね。優しいね。あ、もう森林が世界で違う。優しいわ。優しいよ。あ、でもさ、要するにさ、あの、うん、世界に残る有名な名言たちを優しく言い換えればいいってこと。そうなんですよ。じゃあ、じゃあ、ちなみに、みゆちゃん。はい、何でしょう。徳川家康の場合は、なんて、ここに行ったと思いますか？あれですよ。あの、泣かせてみせようか、泣くまで待とうの人です。ん？なんかね、なんかちょっとね、会っちゃっててもちょっとムカつくんだけど、ね、お前は間違えるキャラだぞ。なんか、嫌な答え出してくるかな、みたいなね。ちょっとバカキャラだね。大丈夫、家康ちゃんとあの、うん。何で調べたの？教科書の調べたのか。あ、調べた。あ、私真面目ちゃんだからちゃんと授業を受けてるんですか。はい、真面目っていう人は大体真面目ではありません。そう、ちょっと、そう、まあ、調べてきたんですね。はい、ミフペディアだそうです。なるほどね、やっぱミフペディアの、まあね、やっぱり優しくちょっと言い換えてみようかなという、ちょっと、ね、はい、ちょっと行方がちょっとよくわからないようなコーナーになっています。はい、はい、まあね、もちろんあのメンバーにもこちら参加していただくんですけども、そうなんです、ね、今回のコーナーは中野なら〇〇〇〇ほととぎす、はい、お、まあね、優しさを持って言い換えてください。じゃあそれでは、お、もうみんな書いた？書いた。行きましたよ。あ、待って、大変だ、私の方がない。こちらにある。じゃあここやっぱり、うん、その自分で真面目って言ったみふちゃんからいこうかな。そうだね。あ、でもみふちゃんは優しいで有名だからね。お、うん、そうだよね。うん、そうね、これは期待できるよね、みふちゃんは。おっしゃ。じゃあみふちゃんからいこう。じゃあいきますね。うん、中野なら、はい、ライブで一緒にホトトギス。お、なるほどね。なるほど。これは、うん、あの、一人でね、泣くのはやっぱり、うん、あれかなって恥ずかしいのもあるのかなって思って。だったら、私たちでね、盛り上げて、みんなに一緒に言ってもらおうと、ホトトギス。あ、すみません、あの、一つですか？そして、なぬなら。あれちょっと、思ってた。かが、見える、見える、みんな見える。かがないんですね。あれ、なぬなら。あれ、あの、先ほど言いましたよ、授業前に。あ、なぬなら。そうだ、あれ、今日、言葉聞いてないのか。読ませていただきます。なぬなら。よう、読めたな。いや、面白いね、やっぱ。そうですね。さすが。さすが、いいと思います。さすが。
クイズライブ。さすが我らのみふちゃん。なんだ。やってしまった。じゃあね、じゃあそらちゃん行く？はい。はい。でんてくでん。こやー、期待できるよ。そうだよ。大丈夫よ。じゃじゃん。近いな。大丈夫、滑った。中でなら。私が泣くわよ、ホトトギス。わー、空っぽい、空っぽい。やっぱりね、ホトトギスって泣いた方が目立ってるじゃないですか、やっぱり。なるほど。ね、2つが基準なんだ。なるほど、なるほど。ハリマみたいになってる。やばい。あれ完成してる。じゃあ、ハリマか。やばい。で、その、やっぱ泣かないなら、うん、代わりに私が泣いて、うん、みんなの注目あげちゃう。だから、泣かぬなら、泣くまで私がホトトギス。あー、なるほど。おー、ね、面白い。空っぽいじゃん。もう帰っていいよ。あ、ごめん。ありがとう。ありがとう。拍手ですね、もう。でもそれはさ、優しいのかな、空の、ね、確かに。優しくないだって。あ、でも代わりにね、泣いてあげるってこと、ブルーに。殺しやすいよ。泣いてあげて、殺されないように済ませてあげる。じゃあ、明日から私優しいキャラでいくわ。大丈夫。大丈夫。うん、間に合ってる、間に合ってる。キャラじゃないキャラ。じゃあ、ハリム、ハリムはい、いきまーす。泣かぬならティッシュを使って泣かせます、ホトトギス。全然だから突っ込みない、突っ込みないところがあるな。何、まあ、いいえ、ちょっと説明して。だから泣かないんでしょ。か、泣かないからティッシュを使って泣かせてあげるよってこと、うん、だから、うん、え、涙は別にティッシュを使っては出ませんよ。あのね、そっちじゃないよ。その涙の方じゃなくて、違う、分かってる、分かる。違う、だからハクションってこと、わかる？あー、鼻にティッシュを突っ込んでくしゃみをさせれば泣くでしょ。あー、理解した。小鳥あげられない。小やり、小やり、小やりだ。そう。でもね、また同じ顔見てやればそれは優しい。だからちょっと緊張したってね、泣けないんでしょ。あんたが緊張してるの。緊張したって言ってる。緊張してるじゃん。あれじゃなくて本当に大事なとこで噛むよ。緊張しちゃって泣けないんでしょ。だから私が泣かせてやるよっていう話。いまいちじゃない、ちょっと意味わかんないし。なんでなんでなんでさ、めっちゃさ、受け狙おうとしてティッシュを使ってって書いてるのちょっと腹立つ。なんでだって、ハクション、あんたも同じだからね。そう、おかしかったもんね。おかしいよ。じゃあしおちゃん、いいよ、狙ってんのばっかりね。泣かぬなら食べちゃうからね、ホトトギス。怖いよ、怖いよ、待って、怖いよ、怖いよ、待って、え、これ大丈夫、あの、飲むじゃない。もう一回押してあげてます。それは優しい。え、何に、え、食べよう、食べちゃうからね、ハートだから、ハート、どういうこと、ハートつけて、ちょっと詳しく教えて。じゃあ、やっぱり怖い、だってホトトギス鳥やん。怖い、待って待って待って、じゃあ泣かなかったら次の日の夕食何、焼き鳥。え、怖い、まんまるやん、まんまるやん、食物連鎖とかね。やめてくださいよ、全然それ優しくないですから。信長寄りですよ。でもハートだから言わない。ハート使ったらダメちゃうからね。いいじゃない。じゃあもうさ、もう閉めて。優しいんだよ。マリリンが優しいから。優しいから。モリリンが一番優しいんだもんね。はい。泣かぬなら、モリリンおこだぞ、ホトトギス。あ、ちょっとあれだ、優しくなってるんだ、怒るの言い方が。わかる？なるほどね。これは、うん、一番突っ込みづらくない？おい、一番突っ込みづらいの。違うんですよ。もうちょっと切れてくれるかなとかちょっと思ってたんだけど、うん、なんか違うね。そうそう、切れる、最後、まあ、最初普通に勝手にしろとか書いてたんですよ。勝手にしろとか。あ、言うけど、ね、うん、やっぱそのコーナー的に、はい、やっぱり私は、多分これからもう、うん、あの、スタッフさんのあれで、うん、もう優しいキャラでいこうという。おぉ、意味はそうですよ。え、じゃあ、はい。うん、じゃあ、ちなみに、本当の本心は何ですか？ちょっと一回言ってもらっていいですか？本心、そう、偽りの自分でしょ、それ。中でなら勝手にしなさい、ホトトギス。これが怖い、これが本心です。勝手にしなさい、偽り。でもこっちです、これに、これに勝手にしなさいが含まれてます。でも含まれてます。違うんですよ、泣きたい時は泣いた方がいいんですよ。あー、なるほどね。あ、語っちゃう。泣きたい時は泣いた方がいいの。だから、泣かないなら怒っちゃうよって感じで。もうなんなんで、このコーナーはして。ほんとだよ、すぐちょっと。どういうなんで、ほんと。でもさ、なんかさ、これさ、出る言葉がそれぞれの性格出てるよね。そうだね、そうだね。ね、なんか人それぞれ。確か食べちゃうとか、うん、ね、食べちゃう、そのままよ。すごい、ほんと食い意地張ってる瞬間の言葉だと思う。いい意味で、いい意味で。でもさ、ほっこりするでしょ、このコーナー。全然しないよ。ごめん、しない、ごめん、しない。寒みがちょっとだんだん出てきてるのかな。これやばい、この流れあれじゃない、来週なくなってるパターンじゃないこれ。あ、ともり、やばいやばい。今度塚本森ドラマティックシアター。いや、わかんない、かもちゃんとさ、
あ、いいよ、塚本空と森山のドラマティックシアターにするマジかまあでもさ、まあでもすごそう、君ちゃんとさ、さ、のんちゃんないからさ、そうね、それだから不調なんだよ、私今日そうだね、そうだ、7人揃ったらね、相方だ、相方がしほちゃんだから、そうなんでもそうやってしほちゃんのじゃあね、ちょっと、森山の優しさが世界に広がったでしょうか。全然、いや全然大丈夫です、大丈夫、イメージなんですよ。でもこれはだからたくさんやってって私がどんどん優しくなるっていう、そうね、なるほど。じゃあまず最初は勝手にしろっていうことね。じゃあどんどん偽っていくってこと、勝手にしろからどれくらい優しくなれるのか、そうだね、文字がどれくらい変われるかね、優しくなれるか、楽しみですね。なるほど、成長もちょっとね、はい、感じに待っててください。はい、はい、以上、森アバの世界は優しさにできているでした。イエーイ。はい、続いては元気盛りだくさんのみゆちゃんのコーナーです。はい、私みゆが、皆さん気になることを独断、私の独断と偏見によりご紹介、題してみゆペディア。イエーイ。なんだろう、今日は何を教えてくれるんだろうね。そうですね、はい、あれだ、あれですね、今回私が読むんだった、はい、ごめんね、おっ、みゆちゃんに教えてもらいたいことはノータンさんが投稿してくださいました。ありがとうございます。ありがとうございます、ノータン。はい、ファーストシングルとセカンドシングルのカレーリング曲のミュペディア、うん、ミュペディアを教えてください。ノーちゃん、あ、ノータン、はい、ノータン、猫やん、うん、ね、ダンスなどの豆知識があればぜひ教えてもらいたいですとのことです。はい、じゃあみゆちゃん、そうですね、あの、私たちはちみつロケットって、私たちはちみつロケットですってやってるんですけど、うん、このポーズがね、いろんなところにね、出てくるんですよ、実は入ってるの、そう、そうです、だから、そう、やっぱりね、カップリングじゃないさ、おかしな私とはちみつの君だったりとか、黄金の7人は、はい、MV も上がっていてね、うん、ダンスパートとかもあるから、はい、そっちもいろいろ見たりとかしてほしいんですけど、はい、カップリングってまだどこにも多分ね、あんまり上がってないじゃないですか。確かにダンスね、そう、ライブでぜひぜひチェックをしてほしいなって思っております。まーす、してください。こういうところがね、こういうところがね、こういうとこね、そう、こういうところがあるからね、ダンスを覚えてほしい、あーあーあーとかね、そうそうそう、だからいろいろ探してみてください。はい、じゃあ野田さん参考になったでしょうか。はい、じゃあちょっとツカペリアもやってみますか。ちょっといい、あ、ツカペリア、あるあるね、あるあるある、ちゃんと挽回してこい、やっぱ挽回してこい、やっぱ、じゃあちょっと待って、何ですか、ちょっと待って、同じ同じ、カップリング曲でなんかある、うん、あ、そうですね、カップリング曲でしょ、余裕だわ、なんか大丈夫、ちょっと私の骨が鳴っちゃうわ、骨、そうですね、あのやっぱりカップリング曲にある、はい、あの、あ、放課後リフレインの、はい、ここあるじゃん、チャチャチチャン、こういうこと、あー、あるね、これ何弾いてるか分かりますか。え、待って待って、これさ、これしかもさ、あんたの、あんたの、ちなみにそれ弾いてるの誰だっけ、誰だっけ、のんちゃん、お前じゃねえんかい。あれは、これ何弾いてるか分かりますか。いや、分かんない分かんない、教えて教えて、まあ私的に勝手に言うとオルガンだと思うんですよ。なんで勝手に予想かい。え、じゃあみんな、じゃあみゆちゃんなんだと思う。え、普通にピアノだと思ってた。え、ハリマはなんかピランピランみたいな、なんかちょっと可愛く見せてると思ってた、カノンちゃん。え、ショウちゃんは指を動かしてただけ。なんも指の体操みたいな。うん、いや、カノン指の体操入ります。え、ハリミは、え、私もピアノだと思いましたよ。ねえ、もうオルガン、それはやっぱオルガンだよっていうツカペディア。なるほど。今しょうがないから教えてあげる。今言ったでしょ。本当独断と偏見だよね。そうですね。先生別にオルガンなんて一言も言ってなくない、うん、じゃあ来週カノンちゃんに聞いてみようか。はい、ね、あら、はいはいはい、ハリペディア、ハリペディアは、ハリペディア頑張って、はい、ちょんちょんちょん、ハリペディア、うん、うん、ハリペディアよ。いっぱい出てくるでしょ、もちろん、うん、出てくる、ほいほいほい、興味ね、前歯乾いてる、前歯乾いてる、興味ね、ねえ、待って、じゃあやってよ、カップリング、カップリング、そうそうそう、カップリング、あのですね、前出てきた、前出てきた。あのですね、あの、あ、ちょっと、ハニートランポリンがあるじゃないですか、うん、あれにってあるでしょ、で、ハリマのリってイダンじゃん、で、ニってイダンじゃん、だからあれハリートランポリンでもあるんですよ。本当やだね、ハリマ。ハリマ曲じゃないから、本当に。だから実はちょっとなんか大人が裏でハリマ曲だよっていうのをちょっと主張してる感じ。ねえ、でも違う、待って待って待って、修正します修正します、大人はハリマ塚本曲って言ってました。ね、本当にハリマ曲じゃ
ない。私はちょっと空曲だと思う。私それ許せない。ちょっと私これ後でね、もうちょっと抗議したいと思ってる本当に。じゃあ今やっちゃえよ、ね、ハニートラップ今ハリマ曲じゃないから本当に。オフィシュ曲じゃない。むしろ私曲じゃないって思ってる、ね、私本当に。まあ、はいはいはい。じゃあ分かった。じゃここでクロスの歯切りつけよう。やっぱここ今3人いるじゃん。本当に許せない。ちょっと決まると思った。切ない気持ちになる私だって本当に、はい、なんでだよ。やりたかっただけや。ちょっとやりたかった。これちょっとさ、ほんとに、うん、あ、ちょっと今度いつか、ちょっと、うまいこと、はい、うまいこと、うまいこと、私から提案なんですけど、前半ハリマ曲、後半、前半ハリマ曲、うん、後半塚本曲でどうでしょうか。あ、いいんじゃない。どう、うまい棒くれないと私、やっぱ、ハリマ。安いなぁ。安いなぁ。本当にうまい棒ないと許せない。わかった、わかった。じゃあ、ちょっと、代わりうまい棒買うから。ほん絶対嘘だよ。今の顔に嘘だったね。嘘だったね。はい、ということでね、はい、以上、はい、ニューペリア、スカペリア、ハリペリアでした。もう予想外だったわ、もう。ね、だいぶ予想外ですね。じゃあ、ここからはどんなテーマが飛び、トークテーマが飛び出すかは、くじを引いてからのお楽しみ、八色家の〇〇の話。このコーナーはですね、はちみつロケットがあらゆるトークテーマに沿って面白いフリートークをしちゃうコーナーです、はい、まあね、トークテーマはお題のボックスから引いて決まるんですけど、はい、それでは早速今日も引いちゃいますか。引いちゃおう。はい、今覚悟。どうしたの今。はいはい、はいはい、何ですか。だーん、ハニートランポリンは塚本曲の。はいはいはい、書いてない、書いてない。違います。違うか。最近食べた美味しいものの話です。違うか。おー、塚本そらちゃん行きますか。行きます。美味しいもの、うん、あ、私、うん、今日、うん、あれ食べた。何、あのかき氷食べようと思ったら、うん、なんか売り切れてたから、うん、ラーメン食べた。なんか何笑ったか分かんない。違う違う違う、私似たっけと思いかないからね。小籠包食べた、めっちゃ美味しかった。あ、小籠包ね、あのいいよね、あれ。やばい、口が小籠包見えてきた。体ね、小籠包いいの。え、私すごい小籠包したよ。よくという感じだよね。食べたくなっちゃって。え、みゆちゃんはなんかある最近食べた美味しい。私ね、最近ね、あんまり食べてないんだけど、あの、そういえばカップラーメン食べたなって今ね思ったんですよ。で、食べるときにふとね、あのお湯入れる前に、あ、これこのまんまだもん、麺美味しそうじゃないって思って、バカじゃない。パリってやって食べたら美味しかったです。あ、でもちゃんとその後お湯かけましたよ。なんかすごいなんか不健康みたいな食べ方してる、ね、大丈夫大丈夫。でもなんかさ、チキンラーメンみたいなのすんのかな。あ、いや、そんな感じじゃない。もっと私あれなんですよ、あの一回豚麺遠足に持ってっちゃってお湯入れられなくって、うん、そのまま食べたことあるんですけど、いや持って帰ればいいやん。そうだよ。美味しい状態食べるのが一番だよ。そうだよ、うん、みんなに頑張って一緒に食べてもらった。それさ、食べる時さ、バリバリ、ね、すごい音しそう。そう、絶対食べました。絶対同級生それだったら友達になる。やだ、悪いよ。なんか悪いなんちゃう。なんちゃう。そう、いや、やばくない。だって正しい食べ方だったら美味しいね。覚えてない、小学生の時に。だいぶ前だよ。だいぶ前だよ。忘れもしない。最近食べたって感じ。最近だよね。最近じゃないよ。その最初に言ったね、カップ麺は最近食べたやつですよ、本当に。あ、そうなんだ。カップ麺美味しかったのね。あと、うん、あれ、食パンにか、あの、ママが作ったカレー乗せて食べた。あ、美味しそう。わかるかも、カレー。2日目が一番美味しいんだよね、カレーだ。そうだよね。ちょっと染み込んでる感じ。そうそうそう。味が。美味しかったです。カレー好き。カレー好き。カレー3杯ぐらい。もう一個いっちゃう。いっちゃおう。さあ、ハニータロップにはどういう曲なんでしょう。違う違う違うから。休日の過ごし方。おー、おー、みんなで聞きたい。確かに意外と知らないよね。え、じゃあ一人ずつ聞いてみる。聞いちゃおう。じゃあしおちゃんからいく。しおちゃん、うん、しおちゃんはマジでめっちゃ寝るか、うん、出かけるかしかないんだけど、めっちゃ寝るときは本当に寝てて、うん、もう夜になってる。あ、でもなんか買い物とか、あ、そう、もったいないね。え、そう、もったいないじゃん。だからあんまりしない、それは。あ、そうなんだ。本当にたまにするときに幸せだよね、でもそれ、うん、あ、今日終わったな、最悪って思って。今日終わったもったいないね、時間みたいな。そう、時間ショックだけど、基本出かけますね、私。なんかしら出かけちゃうかも。ね、そらは、うん、私は、うん、あ、でも、だいたい勉強してるかな。そういう感じ。待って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 、真面目。あ、でも
本当のこと言うとやっぱ遊んでる、うん、なんか、うん、なんかお買い物行ったりなんか、うん、そう、うん、母とかと一緒に行ったり、うん、あとはそうなんかお友達と行ったりって、うんうん、やっぱ外に出た方がなんか健康だなと思って、うん、なんかだから焼けてんだ。あーやめちゃくそーってなっちゃった。早くお外ね。じゃあハリちゃんは、ハリちゃんはお店行って試食食べて帰る。うわ、それはそれはあの試食食べて迷惑客です。迷惑客で、あのお店から見て一番来てほしくない人だ。いや、なんかでもちょっと買おうかなって一旦悩むの。これあれでしょ、ママに聞いてきますって言って、もう覚え方でしょ。え、でもちゃんとその後ママに美味しかったよって言うよ。あ、ちゃんとでも外には出るんだね。そう、なるほどね。外に出る。みゆちゃんは？私ね、日によってアウトドアか、アウトドア派か、なんだっけ、インドア派かが、もうすらも全く変わっちゃう。アウトドアでダンスの気分の日とか、っていうか、なんていうんだろう、待って、ダンスってさ、インドアじゃない、絶対。ダンスの気分の日あんの？と、やってるのが、アニメの日があるんですよ。で、ダンスの気分の日は、家だったりとか、外で、あの、近くに、借りれるスタジオがあるんですよ。そこでね、踊りに行ったり、友達と一緒に会ったり。すごくない？あっちびっくりだ、みふちゃんがフリーライブやってたの。そうね。公園とかに、公園とかに来てるのかと思った。で、本当にアニメの日は、もう一日中アニメ見てるか、ゲームしてるか、全くずっと動かずに寝てるかです。あー、やっぱそうだよね。やっぱ寝ちゃうときは寝るよね。寝るときは寝るよね。私？うん、私は大体お昼ぐらいまで寝てて、うん、そこから映画館に行く。あ、幸せだ、いいなー。もし一人映画一人でこの間も見に行ったよ、ちはやふるとか。いいな、ちはやふる。で、今日見たちはやふる。なんか、大体私、友達ともなんか、学校帰りとか友達に見るんですけど、うるせえんだよ。うるせえ。なんで地味に石原さとりしてるか。違うから、前作1個前だから、無限。まあ、そうですね、私そうですね、そう、昼まで寝て映画行きますね、一人とか全然行く。で、その後にスタバに寄るのがめっちゃ日課なんですよ。でしょ、リッチじゃない。みんな割とないアウトドア派じゃない。割とアウトドア派だね。確かにアウトドア派ですだね。アウトドア派です。でもインドアの日もあるよ。インドアの日何してる？ずっと携帯切ってる。寝て、ドラマ、溜めてたドラマ。溜めてたドラマを一気に見るとき幸せだよね。そんな感じ、そんな感じですよね、チロケ。そんな、もう一個、もう一個行っていいね、楽しいね。じゃあ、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 じゃん、春服について。おお、いいね。確かに春服やってたら今日だよね。今日めっちゃ暑かったくない？そうね、暑かった。じゃあさ、とりあえず一旦、じゃあ一人ずつさ、今日のポイント、今日のポイントにするじゃん。春服やばいやばいな。今日のポイント、じゃあちょっと、じゃあハリちゃん行く、開けるから。はい、今日のポイントは、今日のポイント、マネキンの絵のかな。今何て言いました？マネキン、え、マネキンの絵、マネキンなんて言われたの、店員さんに。え、なんか、あ、ピンクとても合うと思います。そうだよ、それテンプレだよ多分。え、すごい、すごい最近よく言われるの、ピンクなんかちょっと持ってた。あ、ピンクすごいお似合いです、可愛いです。ありますよね、すごい。え、すごい、なんか私店員さんに可愛いって言われるの。みんな言われるの。違うの、本当に私の地元の店員さんはみんな私のこと可愛いって。しんちゃん爆笑してるので今。え、違う、なんかすごい、わけない。え、すごい、私の洋服見て、え、すごい可愛らしいですよね。じゃあ今日のハリマのポイントはマネキン買いのところね。店員さんに勧められたとね。勧められて、店員さんとピンクが似合うって言われたからピンクにしたの。なるほどね。おさえ、レッツゴー、次レッツゴー、レッツゴー、さあ、はい。私はですね、私シャツが好きなんで、もう可愛いよ。私いっぱい持ってる。そう、シャツばっか持ってんの。シャツばっか持ってるからいつも同じ服って言われるんだけど。そう、下着ってこと。そう、なんかいつも似たようなの買っちゃう。そう、似たようなの買っちゃうの。本当ね、そう、好みがあって、いつもシャツ着てるけどいつも同じ服なんて言わないで、みんな言わないで、みんな刺繍、そうそう、刺繍好きなの。なんかすごい、なんかそう、こういうのとかも好きだし、なんかここに目玉焼きとかついてるのすごいの好きだったの。結構ね、あれ取れちゃったの、目玉焼き。つらいって話です。春服じゃないんですけど、はい、皆さん春服私可愛い。 OK です。はい、おろしたてのみゆちゃん。おろしたてのみゆちゃん。私は最近清楚系の洋服っていうのかな、とかなんか可愛い系にハマってるんですよ。シンデレラっぽくない？今日なんか今日一番春っぽいよね。一番春を感じる。基本的
にあのパステルに合わないからあんまり着ないんですけど、たまには着てみようかなって思って。似合ってるよ。あ、ほんと？色が黒いからね。わかる。そうね、わかる。え、ね、わかるわね。え、なんか私一回なんか夏になんかこういう薄い色を着てみようと思って試食じゃないや、試着したの、似合わなさすぎてなんかそっと締められた私ママに。ママ怖くない？なんか自分でも似合わないなと思ったんで、こうやって出た時にママにが出たのに締められたの。なるほどね。でも可愛い、ゆうちゃんの可愛い、ゆうちゃんの時すごい可愛い。あ、あとあれだ、あのめっちゃ厚底なんですよ。あ、持ってると。そう、であの最近ね、厚底、あの私すぐね足くじいちゃんですよ、普通のスニーカーとかでも、うん、でもすごい、ね、厚底でも最近ねこうやってグリってなっちゃっても痛くならなくなりました。いや危ないから。免疫が、免疫がついた。慣れたの。やばいやばいやばい。次モリー。はい、ちょっと私春服って感じはないんだけど、うん、パーカー。これはお隣なおみさんのプニューズの服です。かわいい。あ、そうなんだ。オレンジとかあんま着ないの。かわいいよね。だけどなんか可愛かったから買ってみた。かわいい。青だから、やっぱあー、ダボって着るのが好きなんですよ。わかる。スニーカーとか。だって今もだってさ、こんなもんダボダボ。かわいい。あ、萌え、萌え、なんだっけ、萌え。萌え、そうそう、かわいい。そう、かわいい。そういうのも似合う、ね。でも下はちょっと春っぽい感じ。うん。なんかちょっと、デニムのちょっと、うん。マネキンがい、マネキンがい。はい、マネキンじゃないでーす。マネキンじゃないでーす。あれすごいおしゃれ。なんかハイスクエールな、ね、な、なになんかハイレベルなおしゃれって感じ。で、思ったら私たちにはまあ、ダサいなんて言わせないんだからね、みんな。そうね、昔毎日サロペットとか。ダサい。なんか昔なんか同じような。じゃあ最後にしおちゃん、大鳥。しおちゃん、大鳥行こう。このポイントを説明した後にさ、お母さんからね、あの、教えてもらって、あのさ、春服についてのことあるらしいんですよ。なんか、今日は普通です私。あのですね、うん、私のその話、うん、まずちょっとまずこの子後ろが可愛いリボンついてる。私は似たの持ってる。そう言われたの。言われたの。でもこれタイムセールで2000円だったの。超安くない？安い。2000円のもの。安いのいいよね、やっぱ。え、可愛いでしょ。やっぱタイムセールって必要だよね、お店で。大事でしょ。で、私の、うん、私、あ、大人っぽい感じです今日は、うん、今日お話ししてきたんで、歩きやすい感じで。ちょっと脱いでもらってもいい？それ。え、これ今日で大丈夫だよ。うん、え、ちょっと脱いでみて。え、これだってあれだよ、ハウス、今日はうん、なんか脱いでみて。え、なんか脱いでみて。え、今日だい、もう大丈夫だよ。あ、半袖半袖。え、あれちょっと早いかなって思うじゃないですか。う、うん、私の母の教えね、うん、夏と冬を混ぜたら春服になるっていう教えがあって。やばくない？だって夏でしょ。夏、これ夏なの、うん、夏。それがちょっとなんか でさらにあれで、あのこのさっきまでこの中にヒートテック着てたんですよ。冬です。それが冬なの本当は。さすがにまずいと思って脱いだんだけど。そう、脱いだんだけど。でも、花山家ではあの夏と冬を出さ春になるそう。なるほど。そう言われて18年間生きてきたから。そう、だからこんな風になっちゃった。ちょっとみんなそうだって。だから困ったらさ、出せばいいんだ。出せばいいんだ。夏と冬を出せばいいんだ。ということでちょっと話が盛り上がりすぎちゃったんですけどね。そうそう、はい、この夏楽しいから。そう、楽しかったね。うん、来週もやりましょう。以上、八六家の丸々の話でした。イエーイ。さて、今週、あ、今週最後の、はい、じゃあみんな大好き花山翔の炭水化物占い、イエーイ。ということですね、はい、今週このコーナーはですね、花山翔が明日食べたいと思った炭水化物の順番で汗が良くなるという、私の勝手に決めた勝手な占いです、うん、はい、おっ、はい。で、今週のラインナップはこちら、じゃらん。 A、 エッグベネディクト。あー、食べきり。好き。 B、 何かわかんない。クリームパン。卵。卵、なんかパンに卵が乗ってて、そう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 、ベーコンとかも乗ってる。スプローってなる。すごい、朝食って感じ。美味しいんだろうな。で、C、カレーパン。あ、さて、決まった。で、しおちゃん、今、エッグベネディクト食べたことないからわかんないってよ。食べたことない？あの、カフェとかでさ、え、そう、よくあるやつ。あるよね。ケーキ屋さんによくある。あるあるある。なんか、パンにね、卵焼きが乗ってる感じ。なんか、説明できない。なんか、ザ朝食って感じ。パンに卵が乗ってるってこと？そうそうそう。とろーりして、ね、ブッって刺すと、とわーって。あれだ、なんだっけ、ジブリのさ、ジブリ、ちょっとわかんないけど。そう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 、ラピュタのパンでしょ。じゃ、わかんない。でもちょっと、そうですよ。もうちょっと、リッチな感じだと思う。もうちょっとリッチな感じ。はい、じゃあ、これ、皆さん決まりましたか？はい、決まった。A の方。あ、待って、考えてる。エッグベネディクト。食べたことないものです。作ったことあった。え、そうなの？え、すごい。
すごいね。あ、待って、それだとしたら、あ、違うかもしれないけど。じゃあ、B のクリームパンの人。はーい。あ、モリリの手。はーい。クリームパン。クリームパン。じゃあ、C のカレーパンの人。はーい。おー、いいですね。ミュウちゃんはクリームパン。クリームパン。カレーパン。いや、カレーパンですよ。クリームパンってこじらんのよ。もう、まさに今日違うんだから。私は違かった。あなたの手。はい、じゃあ今週も2位を発表したいと思います。じゃーん。あれじゃーん。あれじゃーん。あれじゃーん。じゃん。カレーパン。おお、やべ、なってきた。1位。2位です。2位です。違うわ。2位です。私。必要ないんだよ。私がパン屋さんに行くと毎回買っちゃう最近のパン。ねえ、なんか最近しおちゃんがカレーパン食べたいっていうか、そう。めっちゃカレーパン食べてるよね、私。レッスンのとかついても。そう、カレーパンも。カレーパン食べよ。よく食べてます。で、今週の第1位を発表したいと思います。おー、はい。じゃん。エッグベネディクト。誰もいなかった。誰もいなかった。私ね、さっきね、エッグベネディクト食べるか、ロコモコ丼食べるか迷ってロコモコ丼にしたから、エッグベネディクトにしたの、ちょっと。なるほど。食べなかった方。さっき食べたのが、ロコモコ丼だったの。っていうね。ちょっとただたださっき食べれなかったからちょっと悲しくて。じゃあ、最下位や、お主。最下位でした。最下位。クリームパン。クリームパン。クリームパン。モリリーの手はクリームパン。ミュウちゃんの手はクロワッサン。クロワッサン。そうだよ。そうだよ。クリームパン、じゃあクリームパンがクリームパンっぽく見えるやり方やって。何なんか、あ、この前にクリームパンっぽい。クリームパンが、クリームパンが、クリームパンの魔法かけて。そう。大丈夫。なんかさ、よくクリームパンの CM みたいな。そう。わかんないよ。クリームパン、これ見たからもうみんな大丈夫だよ。クリームパン食べて。なんで、すごい適当だな。クリームパンクリームパン食べたくなっちゃった。ほら、美味しそう。はい、今週も頑張ろう、みんな。というわけで、以上、花山翔の炭水化物占いでした。いやー、適当だったな、今回。すごい。いや、でもね、ちょっとコーナーなくなるのも近々だよ。やだ、一緒にしないで。私が言えることじゃないけど、一緒にしないで。え、でもね、なんか今日、なんか今日ちょっと振り返っちゃうんですけれども、今日ね、あの、私の初めてのコーナーができたのに、できたんでしょ。そうだね。なんで優しくなろう。優しさに。でもさ、ハリマのコーナーまだ一個もないよね。え、あ、じゃあ一応あるよ。違うよ、なんか。いや、でもなんか、そうだ、なんか私は MC やるからコーナーなかったの、ずっと。で、ハリマもなかったの。っていう、先に私の方ができちゃったね。ごめんね、いや、でも一応あるんだよ。存在はしてるの。あれでしょ、なんかさ、グッズ紹介するやつ。そう、一旦ごめんなさい。私さ、一回一番最初やっちゃったんだよ。じゃあもういいよ。来週の告知もさ、ほら。一旦コマーシャルで今日できなかったんだからさ、最初の告知もじゃあハリマにしようよ。そうだね。そうだね。ちょっとコーナー代わりにありがとうございます。コーナー代わりにありがとうございます。でね、あれだよね、来週のさ MC 当番、今週は本当カノンちゃんだったじゃないですか。そうだね。だからカノンちゃんが持ち越し、うん、で来週当番で、でハリマが決まったね。だから決まりですね。あ、決まり、決まりました。で、来週は、そして、すいません、いいですか、一個どうぞ。フレッシュの方からお知らせがあるんですよ。えぇ、そうだね。ちょっと待って、カメラにいるから。フレッシュ券ってあの多分ホームページの方で書いてあると思うんですけど、優先券のことですね。なんですけど、今回のフレッシュ券、はい、何こちらです。見えるかな。これはハリマだけだけど、いっぱいあるんだよ。そう、かわいいでしょ。お札みたいになってるの。そう、1フレッシュって感じ。君の、君のマイカ。え、じゃあこれハリマだよ。君のマイカ。君のか。え、ハリマに見えた。おでこ出してるの、みんな。そうな、違う、君のマイカだけです。だからこの日ってたまたまね、前髪上げててね、そう、それを使われたからすごい怒ってると思う。あの、当日にジャジャって言われた。そう、でもあの、これ他のメンバーのもあって、集め買いがあるんですよ。集め買いもあるんですよ。コレクションしたくなっちゃうね。来るしかないよね、これ。そうです。このレモンかぶってるの可愛いでしょ。フレッシュだね。はい、フレッシュ、フレッシュだから。たくさん投げてカメラに映ろうとしないでください。なるほどね。すいません。そうだから、結構あの力入れてうちら頑張ってるので。そうです、単独公演なんで。超楽しいよ。だからね、皆さん、ぜひ、はい、ちろきゅう練習よろしくお願いします。よろしくお願いします。早いもので、はい、8時ということで、はい、今週の生配信はここまで。ここまで。はい、皆さん、今週も見てくださってありがとうございました。ありがとうございました。来週全員で、ごめん、来週も見てねって。あ、そうだよね、見てねって。そうだよね、だってしょうちゃん来週ね、今週末いないですからね。いないから、みんなサネマロスになっても知らないぞ。大丈夫です。じゃあ最後に全員でいきましょう。
はい、いきますよ。はちみつロケットの8時まで8ロケドーン。バイバーイ。来週おまけコーナーできるぞこれ。ハリマのおまけいっちゃう。ハリマのおまけいっちゃう。おまけいっちゃう。おまけ。ハリマのおまけやんねきたん。はい、おまけの女、おまけの女。そうやってさ、私は終わっちゃうよ、終わっちゃうよ、終わっちゃうよ。あと5秒。はい、3、2、1。主人公は私。ありがとうございました。バイバーイ。